アメリカ観光客が、アメリカ本土からの観光客が、ああ、そうですよね。なかなかハワイからも出てこられるんですよ。空港まで来ても、ここから公共施設を出さなダメっていう。ダメなんだ。だけど、あれは大阪も迎えにならないっていう。だってもう、こちらの大阪もできるわけ。はい、それでは、ツイキャスもスタートいたしましたので、よろしくお願いします。アロハ今ですね、5人、50人。50人、ありがとうちゃん。藤井さん、今こっちに向かってるそうですが、はい。深内さん、こんばんは。山本さん、こんばんは。どうも、若松さん、お世話になりました。ありがとうございます。ちいさん、今こちらに向かっていらっしゃいますね。はい、藤井さん、待ってますよ。あ、藤井さんって言っちゃいけないから。藤井さん、待ってますよ。じゃあ、始めます。すごいですね。今日はもう満席でございまして、5000人ぐらいね、失礼するのでいいですね。アリーナでね、お届けしております。はい。なんか最近は非常に変な雨の降り方をねしましたので、今日は振り切れなかったですね。ゴロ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 言ってましたけど、
もう一回パソコンを雷でやられまして、もう3年ぐらい前ですけどね。なので、もうゴロゴロ言い始めたらすぐ電源を抜くというですね。じゃあその時は買い替えたんですか？その時はね、修理いたしました。でそれでたまたま保険に入っていて、地震と火災と雷かなの保険に入ってたんですよね。でその何月何日に犯したかったと。で多分雷かもしれないっつって、で保険会社に言ったら、その日落雷やってますと。そういうありますでしょうね、それね。結構ね。でそれでね、修理できて、でも修理で結構かかったんですけど、一番心配してるのはデータですよね。もうパソコン買い替えるのはいいんですけど、データがなくなっちゃったらもうね、しょうがないので、だから非常に助かりました。修理もできて、お金もかからずですね。はい、だからといってバックアップを今取ってるかと聞かれると危ないですけど、取っとかないといけないかなと思います。はい、では次の曲に参りましょう。次の曲はFYK。ご無事でいらっしゃいました。ありがとうございます。次行きましょうか。はい、次の曲
曲はアロハエコハラという曲ですね。はい。ありますね。はい。この帰りに市内に行く帰りの右側右側ですね。ちょっと寄りに行かですね、帰りはね。あっちから来るときはちょっとあそこ寄ってからちょっとおにぎりかしら。そうですか。ありがとうございます。セブンイレブンさんのなんか新しいやつですか？これはね、なんか冷たいやつ。冷たいやつ。ゼリー？さっきの新しいやつね。さっきの新しいやつ。そうなんですね。ありがとうございます。提供なのかな。イレブンですね。はい、あんまり言うといかんのかな。そうよ。そうですね。はい、お久しぶりでございます。
何よりですね。もう本当にね、もうプレミアム会員の皆様にね、ありがとうございます。もう毎月毎月ね、今日から仲間入りでございますね。来月もお願いいたします。前見えなかったですかね。ね、なんか何回か前に。そうそうそう。お目にね、いただきましたね。じゃあちょっと元気な曲をします。しますだって。お届けしましょう。ね。ほら。5000人、1人は1000人分ですから頑張ってくださいね。1人1000人分の拍手ですからね。お願いしますよ。はい、じゃあ、ちょっと待ってね。はい、次はね。ピアノのバンプ、そのバンプって言うんでしょ。可愛かったね、今のバンプね。ちゃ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 。高い音で弾けという。指定がございます。いいですね。そうなんですよ。高い音。もう88年あるからですね。もう8月までやったことですからね。でもこの辺でちまちま弾いてる。ここをいい音やった。こことここを使います。こうやって結局言われちゃう。お勉強。はい、じゃあちょっとゆっくりした曲ね。ピリアマンですね。はい。じゃあ歌わせていきましょう。Oh
歌のお姉さんですよね。すいません。そうそうそう。おお。はいはいはい。私は平成平成お願いです。私は平成熊本じゃないんですか。あ、違うんですね。はい。でも妹は平成本体です。あ、そうですか。はい何歳？妹はね、56、5か。5だ。どなたでしょう。山下由佳。ピアノ。ピアノの。はい。名前聞いたことあります。そうですか。よかったね。つながった。どこですか。あ、武蔵野ですね。あ、そうですね。旧姓山下ですね。はい。山下さん。お疲れ様です。買いますよ。今 BGM が弾ける。アコーディオンしたっけ？アコーディオンですね。ハティさんありがとうございます。はい。ハティさん、こちらこちら。そうですね。いろいろ今日飛び入りがきますね。ありがとうございます。いいですよ。これ時間で入れるかな。こんなもんかな。もうそろそろ終わりじゃない。そうですね。あと1曲かな。でちょうど時間が来る感じでございますね。じゃあ、はい。今日はこの楽器を使ってねやってみましょうか。